皆様、本日はこちらの鶏の胸肉、こいつを使って鶏天作っていきたいと思います。丸亀製麺の鶏天超うまくない？目指せあれを超えるよ。目指せあれを超えるよ。日本語がおかしかったけど、あれを超えるよう頑張ります。ではまずやっていくんですけれども、皮はちょっと取り除いちゃってください。こちらの鶏胸肉、ちょっとフォークで穴開けちゃいます。はい。で、鶏天ってさ、ちょっと唐揚げじゃないんだけど、ちょっとね、下味をちゃんとつけるんですよ。ただ、胸肉を使うので、まずね、胸肉をしっとりさせるために、最初、1時間ぐらいでいいんだけど、ブライン液につけちゃいます。そうするとね、お肉の中に水分をね、保持してくれるようになるので、パサつかずに、しっとりとした、ジューシーな鶏天になります。まあ、適当に。この穴開けてる作業はそのブライン液がね、今回この大きい塊のままでやるので、ちょっと短時間でも中までね、水分が浸透するようにということで、フォークで穴を開けております。もうこれだけ、下処理は。はい、そしたらブライン液を作るんですけれども、こちらお水 200cc に対して、砂糖と塩をそれぞれ 10g ずつ。こういうね、一緒についてると、計量カップに入ってると、この小さじスプーンが入ってると思うんですけど、これ1杯が約 5g なので、まあ200だったらそれぞれ2杯ずつ。なんだけど、まあ塩が気持ち、ちょっと少なめでもいいので、このすり切りでおそらく 5g なんだけど、これよりもちょっとほんのり少ないぐらいで大丈夫です。で、塩が多すぎちゃうと逆にね、お肉から水分が外に出ちゃうんですよ。まあ5%、約 5% って言われてるんですけれども、それを絶対超えないようにぐらいの意識で。で、お砂糖はね、少々多くても大丈夫です。こちらで砂糖とお塩が溶けたブライン液が完成したら、ジップロックの中でつけちゃいます。鶏胸肉をポンして、はい、ブライン液もポン。でまあ全体がね、よく浸かるように空気を取り除きつつ、ジップロックに入れて、で、最低でもね、1時間ぐらいはつけるとしいんだけど、まあ1から2時間ぐらいで大丈夫です。じゃあこんな感じで、しっかりと水分使ったら、冷蔵庫で寝かしときます。ではこちら、1時間ほど漬け込みました。これでね、お肉にね、十分水分が吸収されてると思うので、そしたらちょっと軽くね、下味をつけます。で、下味はまあ30分ぐらいで大丈夫です。一応ね、このブライン液のおかげで、軽くね、下味はついてます。ちょっと余計な水分は取りたいので、キッチンペーパーの上にでも、鶏肉は取り出しておいて、でね、今回、ノーマルな鶏天と、あともう一個はシソを巻こうかなと思っております。で、シソを巻くときは、ちょっとね、大きいよりも細長い、ちょっと軽くね、スティック状とかの方が巻きやすくなってると思うので、まあそんな感じでカットを変えようかなと。じゃあまず普通の鶏天用です。こちらはそぎ切りにちょっと大きめにね、いきます。まあいきますって言っても別にそんな大したことするわけじゃないんですけども。はい、ちょっと大きめにね。はい。で、ちょっとこの端っこは逆にやりづらいから、こういうのを、これはしそ巻き用にしますね。はい。で、もう一個も。まあこんなもんかな。鶏天。普通のノーマル鶏天用は。ここら辺はノーマルにして、ちょっと逆にね、形がそこまで綺麗じゃないのをしそ巻きにしようかな。スティック状にね。よいしょ。はい、こんなもんでいいでしょう。はい、そしたらまあ味付けはね、両方とも同じなんで同じところでやっちゃおうかな。ではまずこちら。生のニンニクと生姜すりおろしてます。両方とも1かけ分ですね。はい、こちらポンと。結構ね、しっかりした味付けた方が美味しいです。で、鶏天ってね、天ぷらって書いてるけどね、結構もう本当に味もしっかりついてるから、何もつけなくても美味しいし、まあもちろんね、天つゆで食べてもいいし、ソースとかでもいいし、今回あと1個だけね、梅だれを作ろうかなと思って、それでね、食べてもさっぱりと美味しくいただけます。では、ここにお醤油、大さじ1。で、あとここにみりん、大さじ1。で、あとお酒も入れてください。お酒も大さじ1杯。で、ここにあごだし。おだし。で、あごだしは大さじ2分の1ほどでいこうかな。はい、OK。そしたらこちらよーく揉み込んでおきます。で、まだね、涼しいので、もうあとはね、常温で30分ほどは漬け込んでおこうかなと思うんだけど、まあ夏場とかだったらね、ちゃんと冷蔵庫で
やってあげてください。ただ揚げる前に常温には戻しときたいので、もうこれから30分だけってことを考えたら、こういう涼しい時はもう全然常温で大丈夫です。で、よく揉み込んだらラップして、この状態で30分間味をなじませ、かつ常温に戻したいと思います。では、もうそろそろ30分ぐらい経つので、下味もいい感じに漬け込めたと思いますので、先にね、梅だれを作ろうかなと。で、今回これ、漬けだれみたいな感じにするんだけど、これね、普通に大根の千切りとかにしたのと和えたりとか、新玉と和えたりとかして、サラダのドレッシング代わりにしても美味しいので、ぜひやってみてください。まず、梅、種は取り除いて、しょっぱい。で、ついでにね、一緒についてるこの、しそも、少量。でね、個人的にはね、できるだけ酸っぱい梅の方がいいかな。今回はこれ使ってます。塩分 8% ですね。で、まずこちらを包丁でよく叩きます。ではこんな感じでよく叩いた梅を、ボウルに入れて、で、このボウルに白だし。で、これちょっと10倍濃縮で結構濃いので、こちらね、大さじ1/2ほど入れて、で、そこにお水。はい、お水を大さじ2杯。みりん。こちら大さじ1杯。お砂糖を、小さじ1/2ぐらいで大丈夫です。少量。はい。で、これをよーく混ぜて、で、こちら、ラップをせずに電子レンジで30秒ほど加熱して、ちょっとみりんのアルコール飛ばします。では、こちら、チンした梅なんだけども、あとはこちらが、あと粗熱が取れたら、今ちょっとシャバッとしてるんだけど、もうちょっととろみがつくので、冷めてくると。はい、これで、簡単な梅だれ。梅のソースですね。完成。はい、じゃあ、天ぷら揚げていくんだけど、今回は天ぷら粉。普通にもこれ使っちゃいます。天ぷら粉100に対してお水160なんだけど、この上で測りたいから。じゃあ、天ぷら粉200で作っちゃおうかなと。あと少し。はい。おー、すごいぴったり200。こういうの嬉しいよね。見てみんな。ちょっと映んないと思うんだけど、ここぴったり200なんです。映んないのに見てって。はい。で、ここに、お水でもいいんだけど、炭酸水。よく冷えた炭酸水。で、炭酸水を入れるんだけど、ここに書かれてる量だと、100に対してお水は160。だから今回200なんで320のはずなんですけれども、ちょっと少なめの300で。はい。じゃあ、炭酸水を300。で、こちらちょっとダマがなくなるまで、しっかりと溶いて、いい感じ。そしたらここにマヨを大さじ1/2ほど。はい。みんな衣の中にマヨネーズとか、マヨネーズの酸味とか本当に感じなくなります。で、こういう風に油分が入るとね、いい感じになりますので。で、そしたらここに氷を、適量。ちょっとね、衣をね、しっかり冷やしたいので、さっきね、お水を少し減らしたのも、ちょっと氷を入れてギンギンに冷やしたかったので、っていうのもあります。はい、じゃあこれで衣完成。こちらの下味をつけた鶏肉。ちょっとね、あんまりべちゃべちゃだと衣がしっかりつかないので、一旦別の容器に取り出して大丈夫です。これ、よく水洗いした大葉なんですけれども、くるっと巻いて、で、この状態でもう衣をつけてあげるだけです。簡単。で、こっちはもうそのまま衣をつけてあげるだけなんで、じゃあちょっと揚げていきます。では、普通の鶏天の方からいきますね。こちらよく冷えた衣に、クイッと通して、はい。で、油の温度今180度です。揚げていきます。でね、これでちょうどちょっと入れると下がって、170ぐらいになるかなって感じですね。油の温度が。で、唐揚げと違ってね、別に衣に醤油とかが入ってるわけじゃないから、焦げやすくはないと思うので。はい、油の温度170度になりましたね。いい感じ。あ、美味しそうな天かすができてる。衣はね、結構すぐ固まると思うので、くっつかないようにだけ注意して、ただ触りすぎて剥がれないようにはしてね。で、できればね、やっぱり揚げ焼きとかじゃなくて、こういう風に大きめのね、鍋でしっかりとした油で揚げてくれた方が、綺麗に仕上がると思います。
で、胸肉なんで、そぎ切りにしてるからそこまで分厚くはないので、まあ揚げても2分ぐらいかな。どうしよう、もうめっちゃ美味しそう。でね、こういうブライン液につけてる揚げ物なんだけど、ほんとしっとりはするんだけど、やっぱりね、水分の量が多いんで、できるだけね、揚げたらもう即、サクサクのうちに食べてね。でね、衣が落ち着いたら、ちょっとだけね、こういう風に持ち上げてあげて、ちょっと空気に触れさせてあげると、なんかね、よりカラッと揚がるみたいです。そんな風に揚げてあげてください。はい。ではこちらでノーマルな鶏天完成。で、まあ、しその方もね、同様の揚げ方なので、じゃあ残りもね、揚げて実際食べていきたいと思います。では、早速実食していきたいと思います。いただきます。では、乾杯。うまっ。いいですか、はい、一緒に食べようか。最初じゃあ何もつけずにいこうか。オッケー。いただきます。言葉が出ないってこのこと。やばい、鶏肌がうますぎて。マジで何もつけなくても下味がめちゃくちゃついてるから、超うまいし、何より柔らかい。柔らかい、ほんと。いや、本当に鶏胸肉だと思えない。あと、衣が軽やかでサクサク。ね、ちょっと大きめのいただきます。リアルに今まで食べてきた鶏天で一番うまい。いや、俺さ、動画の初めに言ったじゃん。抜くって。抜いたね。抜いた。完全に抜いてる。マジでね、柔らかさが尋常じゃないよ。ちょっと待って、俺ちょっとさ、せっかく作ったからさ、しそなんだよね。しそにね、この梅だれを少しだけ梅しそ天にしていただきます。ちょっと待って、本当に梅しそ天にやってみて。ちょっとマジで、さっき味見させてもらったんですよ。この梅だれ酸っぱいだけじゃないんですよね。結構しかもチンもしてるからね、酸味も飛ぶんだよ。いやマジで旨味甘みと。いただきます。うまない？これちょっと俺だって今ご飯よりも先に、あ、これは酒に合うんだろうなっていう味だもん。めっちゃうまい。これはもうみんな売ってほしいっていうレベルだと思う。マジでうまい。正直本当に鶏ももより鶏胸の方がうまいと思ってるもん今。プリッとしてるんだよね。そう、プリッとしてる。この柔らかさとジューシーさだったらでしつこくないんですよ。いくらでも食べられる。本当に揚げ物なのになんかあっさり食べられる感じだよね。マジで美味しい。さ、俺天丼にしたらいいんだけどさ、天ぷら単体だとご飯食べられないんだよ。わかる？わかるよ。それがマジでもうね、この下味の感じでもう全然ご飯がいける味なの。そう、むしろ欲しい。そうすごいよ。この梅だれがマジで美味しい。尋常じゃなくうまい。ではラストいただきます。ということで本日はですね、やみつき鶏天ですね、お紅茶に作っていただいたんですけども、もうねこれはねみんなに食べていただければすぐみんなも納得していただけるぐらいマジでお店よりうまいです。本当にびっくりした。中が柔らかでジューシーなまんだけどプリッとしてて、で全くしつこくないし、味付け、もう何にもつけなくても本当に美味しいっていうのがマジで感動した。すごいね。で、もちろんね、この作っていただいたね、この鶏天のやつもめちゃくちゃうまいんだけど、個人的にさらにびっくりしたのはこの梅だれです。マジで美味しい。これ、本当に、あんな簡単に作ったと思えないぐらいめちゃくちゃうまいです。梅が苦手な方にはぜひここから挑戦してほしいなっていうぐらい、僕あんまり梅が得意じゃないんだけど、つけたくなるぐらい。
本当に食べやすい梅だれになってるので、ぜひね、作っていただけたらなと思います。ほんとね、でもこれマジでサラダとかにもいいから、ドレッシング代わりにしても本当にマジでおすすめです。はい。マジで作って。もう絶対作ってみてほしいです。もうとにかくもうこのサクサク感と、この軽やかな衣と、あとこの下味、めちゃくちゃ味がしっかりついてるのが、ほんとご飯に合うし、あとお酒にも合うので、もう必ず喜んでいただけると思います。はい。ということで、本日は以上になります。もう本当に美味しかったです。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。